カヌーでニュージーランドにやってきた祖先の話もあります。俺らの祖先の一部が島内の地形を作り上げたのです。南島の種族はネルソンの近くパカトゥーにウルワオカヌーで上陸したラカイハウトゥーの物語を伝えています。ラカイハウトゥーは巨大な湖、すなわち穴掘り棒を使って南島の中央に一連の湖を刻みつけました。ロトイティ、ロトロア、ペカポ、プカキ、オハウ、ワナカ、ワカティプ、マナポーリはすべてラカイアハウトゥーが作ったものだと言われています。南島の湖はカ・プナ・カリカリ・ア・ラカイハウトゥー、すなわちラカイハウトゥーが掘り当てた泉と呼ばれています。